皆様ご機嫌いかがでしょうか。音大卒の嵐ファンオカピでございます。今回のテーマは二宮和也に魅力的なソロ曲5選でございます。二宮くんのソロ曲は名曲ぞろいですよね。その中から私が大好きな5曲をセレクト。楽曲や歌声のなんちゃって考察も交えながらその魅力に迫りたいと思います。ぜひですね、皆様のお好きな曲もコメント欄で教えていただけましたら嬉しいです。それでは早速始めていきましょう。まず最初に取り上げたい曲が秘密。2005年のアルバム1収録のソロ曲ですね。曲も歌う二宮くんもとにかく愛らしくってキラキラしてる、大好きな曲でございます。でね、これすごいと思うのがリリース当時の二宮くんだけでなく、2013年のアラフェスだったりジャポニズムアリーナコンサートでの披露も可愛いってこと、きっとね今歌っても可愛いですよね。そんなこの曲、ボーカルの魅力を一言で表すならロールキャベツ男子的歌唱テクニックだと思っております。例えばラスサビ、どんどん確実になる、手に取るようにわかるのさって、ところには、この曲の最高音が2回出てくるんですけれども、こう前半のなるは、ファルセットで柔らかく歌っていて、後半のようには、地声で強く歌っているんですね。そんな風にこう優しく見えて強く出る、そんなギャップにキュンキュンしてしまいます。こちらですね、図解している動画もございますのでぜひご覧いただければなと思います。次に取り上げたいのがギミックゲーム。2008年のアルバムドリームアライブの初回限定版収録ですね。二宮くんのソロ曲は歌詞がこうストーリー仕立てになっているものも多いですよね。こう聞き終わるとお芝居とかショートムービーを見たかのような後味のことがあります。そんな中ね、特にこのギミックゲームを聞いていると二宮くんの歌って役者さんの歌だよなって、感じます。こうね、メロディーを歌う際に、セリフを喋るように息をコントロールしながらフレーズを操っているっていう、そんな印象でですね、こうビブラートだったりアクセント、あとフレーズの膨らませ方などなど、こう女性目線の歌詞を色っぽさ全開の息遣いで見せてくれていると思います。でさらにですね、こうコンサートでの披露になるとこれに目線だったり表情、あと体の動きなどなど、視覚的な要素も加わって、もう本当に鼻血もの、何回見ても、ドキドキしてしまいます。次に取り上げますのは虹。2007年のアルバムタイムのね、初回限定版収録でございます。虹といえばやっぱりタイムコンでのピアノの弾き語りでしょうかねと思ったんですけど、嵐アラウンドエイジアの2008での弾き語りも素敵でしたし、こうアラフェス2020でもね、ピアノの弾き語りをこう披露してくれてたんですよね。もうどの演奏も鳥肌ものだなと思っております。で、この曲を歌う二宮くんの歌声はこう張るわけでもなく、太い響きを聞かせるでもなく、息を混ぜて響きの上澄みだけをすくったかのような声でですね、もうとっても切ないんですね。息遣いだけで、泣けてきてしまいます。そしてですね、ラストフレーズのアカペラになるところもグッときますよね。こうピアノなし、本当に声だけっていうところ、特に最後のね、ありがとうのこう伸ばした切り際の余韻、CD バージョンだとこう震えるように、
消えるか消えないかの狭間と言いますか、そんな切り際がですね、この曲の主人公としてもうめちゃくちゃリアルな表現になってるんじゃないかなと、感じております。次に取り上げるのはミュージック。2015年のアルバムジャポニズム収録でございますね。とっても可愛くってポップなこの曲、ゲーム、音楽、あと可愛いみたいな、外から見た二宮くんを音で表現したらこうなったっていう、曲ですよね。感想部分とかね、特にゲーム音楽っぽいし、こう G メジャーとかカポフォーなどなど、音楽用語がたくさん出てくる歌詞も二宮くんが歌うからこそ魅力的だなと感じております。ちなみにですね、このカポ4っていうのは、ギターの4フレットに、カポをつけて演奏するっていうことでですね、どういうことかっていうと、そうするとね、こう半音4つ分キーをね上げて演奏することができるんです。だからこう歌詞にあるカポ4で始まる恋っていうのは、こう恋に落ちてテンションとか気分が上がってるとか、こうもしかしたらこう緊張で声が上ずる、高くなっちゃうみたいな、状態なのかなって、勝手に想像をしております。そしてですね、こんなに横文字を歌ってる二宮ソロって他にないですよね。デビューから順にソロ曲を聴いていくと、この曲で横文字を歌いまくる二宮くんがめちゃくちゃ新鮮で、ございます。で、横文字が多いこともあってか、歌声も歌い方もとっても軽やかで、リズミカルだと思うんですね。二宮くんのボーカルってこう切り際の余韻や息遣いみたいなものを含めて母音を聞かせる部分が大きいと感じてるんですけれども、この曲はそれに加えて子音をこうしゃべくり倒すような感じもあって、言葉さばきが忙しい分器用さがよく出てる曲なんじゃないかなと思います。それでは最後に取り上げる曲が2825日目の曲、2013年のアルバムラブ収録でございますね。お母様への思いを歌ったこの曲、もうね、聴くたびうるうるしちゃうんですよね。もうめちゃくちゃ大好きな曲です。カントリー調で温かな音色のバックに乗せた、もう二宮くんの歌声がもうとっても優しい。そして歌い方にも愛を感じます。特に注目したいのが、あなたという歌詞の歌い方でですね、こう出だしのほか何度かあなたって出てくるじゃないですか。このあの発音をですね、二宮くんはあなたのみたいな感じに、こう喉を鳴らして、拳のようにしゃくってるんですよね。こうあなたって綺麗な発音で歌わないところに、お母様との距離の近さだったり、こう照れみたいなものを感じて、キュンときてしまいます。例えばね、こうギミックゲームにもあなたって歌詞たくさん出てくるんですけれども、もう全然歌い方が違うので、ぜひとも聞き比べてみてほしいなと思います。ということで、今回は二宮くんのソロ曲から私の好きな曲を5つ選んでめでまくってまいりました。二宮くんのソロ曲、この他にもね、名曲がたくさんありますよね。さらには去年のね、カバーアルバムもほんと素敵でしたよね。今後も音楽活動を期待して、待っていたいなと思います。そしてですね、 Spotify の方にですね、二宮くんのソロ曲と魅力的なソロフレーズが聴ける曲を集めたプレイリスト、公開しておりますので、こちらもぜひ聴いていただければなと思います。またこの動画への高評価、チャンネル登録もぜひお願いいたします。コメントもお待ちしております。それではまた次の動画でお会いしましょう。オカピでした。